こんにちは、大場内科クリニック院長の大場健一郎です。健康診断で血圧が高いと言われましたが、血圧を下げる薬飲みたくありません。どうしたらいいでしょうか。飲まなくていいですよね、という患者さんよくいらっしゃいます。本日はですね、この血圧が高い方、薬を飲むべきかどうかについてお話しできればなと思います。皆さん、いつも動画を見てくださってありがとうございます。たくさんコメントいただいたりですね、高評価ボタンクリックしていただいてありがとうございます。皆さんのコメントですね、すべて見させていただいております。皆さんのコメントを見て、いろんな方がですね、励まされたりですね、あ、こういう方法もあるんだなとか、こういう考え方もあるんだなということで参考になさってるみたいですので、皆さんぜひコメントどしどしよろしくお願いします。今回ですね、お話しするのは血圧の話です。高血圧に関する YouTube 動画いくつか上げさせていただいて、結構皆さん血圧に関する関心ってあるんだなというふうに感じています。高血圧基準ですね、いくつまでなら大丈夫かという動画も過去に上げさせていただきました。一応ですね、基準のおさらいをしますね。高血圧の基準はだいたいですね、上は140、下は90以上から高血圧というふうに定義されます。実際治療目標としてどのぐらいを目指せばいいのか、診察室ですね、健康診断では130-80以下ぐらいが望ましいと言われています。ご家庭ではいわゆる家庭血圧125-75以下ぐらいを目標としましょう。結構家庭血圧基準厳しいですよね。120代130代、だいたい120-130代でいいでしょうっていう話を僕よくしますけどね。この基準が絶対というか、この基準から1か2外れていたからもうダメだとかね、そういう考え方はしなくていいです。このぐらいを目標にお薬だったり生活習慣整えていきましょうという話ですので、考えすぎないようにしましょう。患者さんによって基準ってちょっと違います。例えば高齢の方だったりですね、その方の基礎疾患によって血圧の基準変えていると思います。どんどんかかりつけの先生も変えてると思いますので、私の血圧どのぐらいがいいんでしょうねってことは、ぜひですね、一度かかりつけの先生に相談してみましょう。今回ですね、健康診断で血圧が高かったけど薬飲みたくない、薬飲まなくていいですよねっていう質問ですね、そういった理由で受診される方がいらっしゃいます。結論から申し上げるとですね、ご本人様が血圧の薬飲みたくないということでしたら飲まなくていいと思いますね。僕は逆にお医者さんが患者さんに薬を飲ませることってできませんので、僕はご本人が飲みたくないっていうのは飲まなくていいと思います。それも価値観の一つだと思います。いろいろな基準がお持ちでですね、年齢プラス90が正常だったからっていうすごい昭和の頃の話をされたりですね、飲みたくないとかですね、そういう方もいらっしゃいますけど、僕それでもいいと思いますよ。ただ現状の科学では基準っていうのがあって、それを外れてくるとだんだんとやっぱり高血圧による病気ですね、例えば脳出血、脳梗塞、心臓だったら心筋梗塞、狭心症などのリスクが徐々に上がってくるということですので、必ずしも高いから飲みなさいというふうに僕は言いません。逆に無理にですね、薬飲みなさいというふうにですね、強制したことは一度もありませんので、飲みたくない方はですね、ぜひ飲まないでいただいて、ただ血圧を高いままにしていくとですね、低い方に比べてやはりいろいろな病気になる確率が増えてきます。それをぜひご承知でいてください。健康診断で血圧が高かった、血圧高いけど薬飲みたくありません、飲まなくていいですよね、ということで病院に来る患者さんいらっしゃるんですけど、結論ありきの場合はですね、わざわざ受診されなくてもいいんじゃないかなと思います。僕はそういった考えで信念でいらっしゃるんだったら、特にですね、病院受診される必要はないかなと思っています。別に突き放してるわけじゃなくてですね、その方がやっぱり高血圧を放っておくことによって病気になったら力になりたいと思いますし、心配だなと思いますけど、血圧の薬飲む飲まないっていうのは、あとどの血圧の基準を信じてるかというのは、僕たちがどういう科学的な説明をしてもやはり信念だったり思い込みがあった場合は僕らどうすることもできませんので、何かあったらお役に立てるようにしますっていう体制だけ患者さんには伝えするようにしています。やっぱり血圧高かったらですね、基準より高かったらある程度薬飲むことも念頭に置いて生活習慣の改善も含めて取り組むべきだなと思っています。ちょっと話逸れますけど、日本ってやっぱり大きい病気になった場合っていうのはやはり社会保障っていうのが弱いですよね。家族にすごい介護の負担がかかったりだとか、ご家族がお仕事辞めたりとか、いろんな事情で人生プランを変えなきゃいけなくなったりとか、日本って税金高いですけど、病気だったり高齢になった場合って安心して暮らすことができない国だと僕は思います。やっぱり介護も介護施設とかすごい素晴らしい介護施設たくさんありますけど、やはり自己責任というか家族だったり自分たちで何かこう取り組まなきゃいけないというところがあるので、なるべくなら健康でいたいというのが、皆さんの本音ではないかなと思います。病気になったらしょうがないと思うんですけど、病気なく健康で暮らすっていうのはやっぱり今までと同じようなことができますし、新しいことにも挑戦できますし、病気なく健康で暮らせるとですね、困っている方ですね、周りで不自由な方がいたらやはり力、より力になることができますし、僕は健康で過ごすってことはとても大切かなと思っています。例えば僕が病気になって医師を続けることができなくなってしまったってことになったらですね、かかりつけの患者さんにも迷惑がかかるかもしれませんし、こうやって YouTube も撮れなくなってしまうかもしれませんし、いろいろできなくなってしまいます。なので私は、自分自身に関してはなるべく健康でいようかな、健康に気をつけてお食事だったり運動だったりしっかり取り組んでいこうかなと考えています。
今日はですね、健康診断で血圧が高いけどお薬飲みたくありません、どうしたらいいでしょうか、お薬飲まなくていいですよねっていうふうにおっしゃる患者さんに関する説明、私なりの見解を、お伝えしました。まとめるとですね、血圧の薬飲みたくない、どうしても飲みたくない、年齢プラス90以下だから大丈夫とかですね、薬は一度始めたら一生飲まなきゃいけないから飲みたくないとかですね、そんなことないんですけど、そういったことでですね、やっぱりどうしても飲みたくない方いらっしゃいます。そういう場合は僕いいと思います。ただ何かあった場合は僕らやはり医療は力になりたいと思ってます。困った際は受診していただければお力になれるよう準備はしておきたいと思います。ぜひですね、この動画の内容を参考にしてください。それでは皆さん、最後までご視聴ありがとうございました。次の動画でまたお会いしましょう。さようなら。